くお願いします。ちょっと花梨沙です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。マリサミハルです。よろしくお願いいたします。お願いします。ヨマです。よろしくお願いします。お願いします。南沙耶です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ノリアです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。一生懸命意識はしてるんですけど、特に言っちゃうみたいで。すいません。今も常にこう気持ち左に行く。すいません、ありがとうございます。あの寄っちゃうとまだガラス。はい、お願いします。一番最初のイントロの部分じゃなくて、一番最初の広まったところ。音出まーす。
ちは、ビフォーユーのノリアです。今日は、ビフォーユーの皆さんの楽屋を潜入したいと思います。それでは行ってきます。こんにちは、こんにちは、今日は本番を終えたビフォーユーさんの楽屋にやってまいりました。なんかメンバーが誰もいないんだけど、声はするんだけどな、なんか声がする。あ、これはさやかのポーチですね。あ、やばい、あ、やばい、はい、みはるちゃんの、あ、今爪塗ってます、この子は。あれ、誰かの、なんだろう、このちょっと蹴ってみましょう。誰だ、つつつ、つつ、誰か、誰だ、ちょっと蹴ってみます。え、ゲッ、あ、出てきた、一人出てきた、あ、二人湧いてきた、ちょっと二人湧いてきました。あれ、なんか当たり前のようにいる、そう、はい、こんにちは、はじめまして、ノリアと申します。今日はお疲れ様でした。いかがでしたか？楽しかったです。それだけですか？あの、すいません、もっと気の利いたコメントいただけないでしょうか？ありがとうございます。あれ、終わり、どうでしたか？あ、楽しかったです。そうですか、ありがとうございます。外花リサです。外花リサです。あ、そんな感じです。はい、どうでしたか、はい、レッドロケットライジング、はい、インストアイベントということで、はい、R3 ツアースタートいたしましたが、はい、ちょっとそこの売り面って言われましたので、ちょっと静かにしていただけますか？すいません。はい、テイク2です。R3 ツアーいかがでしたか？ちょっともう重くてプルプルしてきちゃったんだけど、気にしないでください。はい、ですね、前にヨマ姉さんがですね、ちょっともうずっと気になってました。画面がプルプルしてるような気がするんですけど、気のせいでしょうか？ちょっとそこの折り面って人ノリアが筋肉がなさすぎて、本当にプルプルしてるの。アリサはみはるさんです。こんにちは、ハハロニチは。どうでしたか？はい、どうでしたか？あ、もう今日は楽しかったっすよね。うん、そうですか。まあ、こうね、みんなやっていけたらいいなと思う。なんでさ、違う人になってる。東京生まれなのにさ、笑ってんの。いや、はい、はい、みなみさやかさんです。こんにちは。こんにちは。今日はどうでしたか？今日は、池袋だったんですけど、汗かきました。はい、ありがとうございました。おかしい、池袋。では、今日は秘密の潜入に来ました。みんなのカバンを漁りたいと思います。今一番漁ってる有沢美晴さんのカバンです。何？なんか郵便局の回し物でしょうか、この人は。女の子ですね、一応。うん、そして何すんの？充電器が入ってます。うん、何があるかな、ね、何が出るかな、うん、何が出るかな。わぁ、キンキラキンのお財布です。はい、きっと中身は空だと思います。ではでは、はい、ペロリーン、小坂理由さんのカバンです。ファインアメ入ってます。残りが1個です。いただきます。食うのか。おいしいです。あ、紙は持ち帰ります。大丈夫ですか？これは、お、今日の様子ですね。踊ってますね。これはヤマトです。ヤマトの時ですね。あ、やばいです。びっくりした。これは、待ってくださいよ。通称群馬。ブログでも紹介した不思議な財布です。そうこれはリサの櫛で、面白いのがなんか知らないけど動くんですね。ブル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 。なぜかあのバイブレーション機能付きのちょっと不思議な変な櫛です。ストレートになる櫛でございます。このカバンは私が、あ、さやかのカバンです。お、これね、ノリアちゃんがくれたやつ。買ってくれてるんだ。そう、ありがとう。そしてなんかちょっと片付けたっぽいね、この子ちょっと。何？なんか少
少し綺麗になっているのは、いつも通り、いつも通りとか言ってます。あ、手帳だ。何が書いてあるのかな。これはチラフ？ちょっとだけ。めちゃめちゃ書いてあるから。すごい書いてあるよ私。わあ、なんか日記つけてよ。日記になってますこれは。一瞬一瞬。今度ゆっくり読もうと思います。一瞬。あとこれは整髪料ですか？ワックスです。一応女の子ですね。え、一応。一番きっと綺麗かと思われるゆまさんのカバンを。なぜかもう無駄にでかいです。これは？お。あ、R3 のこれちょっと丸いカードですか。はい、おしゃれに使ってます。はい、そしてこれはチラッ、お、チラッ、チラッ手帳です。イベントとかって書いてありました。これはスタイリストとか。うん、スタイリスト手帳です。手帳だ。これはみんなの衣装の詳細がノリや足でかいとかきっと書いてあるな。財布出してる。きっとこれはあの誰よりも中身もあの年季もあるんだろうなと思いながら、ペッパーランチソフトドリンク無料券。ちょっとあのヨマさんの庶民的なところを見ました。好きです。でもね、これ誰のだっけ。これあ、ちょっとこれ誰のだっけ。これ誰だっけ。あれちょっと大きいんだけど、ね、今何遊んでるのかな。ちょっとがいっぱい。いただきます。あ、今これ誰ですか。ビッこれビッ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 おかしくない。かわいい。あ、これはちょっと一番いい。ちょっと何でハンドクリーム。なぜかあの他メンバーが一斉に変わって。これ勝手にいただきます。何やった手帳ですね。手帳ね。あ、ここは何だろうな。ゲットセットの B4U アストロノーツセット。はい、練習しようか。落書きの星はいつもキラキラ光る。
にちは、小坂理由です。この度、ゲットセット GO ビフォーユーアストロナーツセットということでですね、私、毎回こういう、長い名前には、自分なりに勝手に考えて省略してなんか名前をつけるのが好きなんで、今回も考えてみました。で、前回は山倉ボックスというのがあったんですけど、今回は、ゲットセットGO、そして、レッドロケットライジングの英語バージョンが入っているということで、ロケットボックスって勝手に命名しちゃいました。なのでみんなも、ぜひロケットボックス、ロケットは ROGETE ボックスなんで、ぜひ、覚えていただけたら嬉しいななんて思います。はい、11月1日に無事デビュー、を果たし、 Before You、 これからもね、どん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 、突っ走っていけたらいいなと思います。2006年ももう少しで終わりですが、12月30日にはなんとヨマ姉様のお誕生日ライブが待っていますので、そちらもすっごい楽しみにしているので、みんなでワイワイガヤガヤ楽しく盛り上がりたいななんて思います。そして2007年にはもういろんな活動がどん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 始まりますので、これからも Before You に目が離せませんよ。ではこれからもよろしくお願いします。小坂理由でした。バイビー。こんにちは、ノリアです。ゲットセット GO Before You アストロノーツセットをお買い上げくださってありがとうございます。今回は、ゲットセット GO というトランスのですね、とっても綺麗な広がる感じの新曲と、R3 の英語版、そしてメロディーライフインザロック、インストも含め素敵な曲盛りだくさんのボックスです。先輩ですので、今見てる皆様だけしかお持ちいただけてないものということになりますが、今回は Before You T シャツ、新しい新デザインのですねがセットに入っているので、ぜひ何かイベントがある時とかは来て、遊びに来てください。いつもいつも皆様温かく応援していただいて本当にありがとうございます。皆様のおかげで無事にメジャーデビューできました。そしてこれからね、どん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 皆さんに会えるように、もっともっとみんなで頑張って皆さんの近くに行けるように頑張りますので、引き続き応援よろしくお願いします。一緒についてきてください。ではよろしくお願いします。ノリアでした。バイバイ。はい、こんにちは、ヨマです。DVD を買ってもらってありがとうございます。ですね、これはかなりお得なボックスになってますよね。かなり見どころがたくさんあると思うんですけれども、やっぱり、PV ダンス一生懸命踊りました。どうですかね、見てもらえましたかね。もうかなり20回ぐらいとかもうぜーぜー言いながら撮ったので、ちょっと後半の方はへばってましたけど、でもそこは全然見えてないですよ。楽しかったので、そこも頑張りどころをぜひぜひ見てほしいかと思います。あと、新しい新曲ですね、入ってますので、それも、今までに結構、いっぱい曲をやりましたけども、その曲も結構激しい感じ、ちょっとこうアップテンポな感じの曲になってますので、絶対みんな気に入ってくれると思うので、たくさん聴いてください。ありがとうございます。いつも応援してくれるみんなありがとうございます。どこのこう土地に行ってもたくさんの人に応援していただいているのがもう身に染みて感じております。これからもぜひぜひみんなと一緒に頑張っていきたいと思いますので、これからもよろしくお願いします。こんにちは、南さやかです。ゲットセット GO お買い上げの皆様ありがとうございます。ですね、今回新曲ということで、限定版で出させていただいたんですが、リュウちゃんが詩を書いてくれて、皆さん聴いていただけましたでしょうか。すごい、元気が出るような曲なんで、いっぱい聴いてください。あと、DVD には、私たちが頑張ってダンスをした
ムービーが入ってますので、そっちもいっぱい見てください。盛りだくさんなのでよろしくお願いします。いつも応援ありがとうございます。今回も無事に、ゲットセット5を発売できて嬉しく思ってます。私たち B4U はデビューして、また来月にセカンドシングルが出せてとても幸せです。これからも6人で頑張っていきますので応援よろしくお願いします。南さやかでした。バイチャ。皆さんこんにちは、外花梨沙です。ゲットセット5をお買い上げいただいて本当にありがとうございました。ですね、ゲットセット5はですね、一言で言えばすごく爽やかなかっこいい曲で、なんかこう曲聴いてるだけでこうまぶたの裏に太陽が浮かんでくるようなそんな感じのすごい爽やかな曲になってます。なんでそういう感じで、そういう感じでというか、それをまあ噛みしめて聴いていただけたらいいななんて思ってます。本当にありがとうございました。これからもみんなで頑張っていくんで応援よろしくお願いします。皆さんいつもありがとうございます。ですね、めでたくメジャーデビューを果たしたということで、これから一生懸命頑張っていかなきゃなって思ってるところなんですけれども、いろいろ課題はありつつ、でも6人で楽しく、でもそれで楽しくね、一生懸命頑張ってるんで、応援していただけたら嬉しいなと思います。まあその若いんですけど、そのこの落ち着きがなんともあれなんで、もっとフレッシュに元気に楽しく頑張っていきたいと思いますなんでよろしくお願いします。これからもお願いします。どうも、有沢美晴です。今回買ってくださって本当にありがとうございます。本当中身はどんな感じだったでしょうかすごい、みんなで両手を上げてこうわーっていう感じで歌って、覚えてもらえたらって思います。DVD の方もすっごいダンスがレトロケットライジングなんですけれども、本当に本当に大変だったんですけど、本当にああいう完成されたことで本当に嬉しくて、何度でも見ていただければバッバッと思います、またみんなで、6人でこれからもますます頑張っていくんで、応援の方よろしくお願いします。皆さんいつも本当に、応援の方ありがとうございます。もう6人メンバーすごい毎回イベントとかでも本当にみんなの笑顔とか見れたり、ライブとかさせてもらった時もみんなすごい笑顔だったりとか、ブログの方でもすごいいつも応援くれたりとか、本当にいつも私たちの心があったかくなっています。これからも皆さんの応援でますます頑張っていくんで、応援の方よろしくお願いします。バイバーイ。